虹の楽団っていうロックを歌う合唱
はい、ロックですね。ローリングストーンズであるとか、ビートルズであるとか、ジャーニーであるとかですね。あとは最近はハートの曲とか、クリームの曲とか、あ、じゃあジャーニーですね。あとクリームの曲とか最近やっておりますけど、そういう曲を大勢で大合唱するという、はい、そういう虹色楽団というのがあります。はい、で、彼女たちに、私のこのライブにもいつも 1,2 曲参加してもらってるんですけれども、あ、どうしたんですか？どうしたんですか？揉めてるんですか？あ、いやいや、大丈夫です。今日は平日ということもあってね、お仕事帰りに駆けつけてくれたメンバーもいますので、リハーサルはこの半分だけの数でやっておりましたけども、でも最近ね、ライブ、単独のライブもやったりとか、あといろんなクリスマスイベントとかに呼ばれたりとかもして、すごくステージに上がるということにはすごく慣れてきましたよね、皆さんね。はい。ということで、1曲また私が作った曲をお届けしたいと思います。四角い空とお届けした曲とちょっとテーマ実は似てるんですが、こっちはラテンになってますので、ちょっと警戒さっきのような重い曲ではないんです。ガラスの地球を救えという手塚治虫さんの本のタイトルからちょっと触発されて作った曲です。ブルーダイヤモンド。その麗しい姿に
もう一曲ね、これはずっと私たちバンドでも長くやってるんですけれども、この曲をぜひやりたいということで、あ、大きくしたんですね後ろにちっちゃいのがあるんですけど、そうサンタナでおなじみの曲なんですけれど、おえこもばとか、ちょっとなまるんですよね、向こうのおじえこもばか、おえこもばみたいな、なまるんですけど、僕のリズムを聴いておくれとかいう日本語タイトルがついています。おじえ、聴いてっていう意味ですけどね、ミリーも、私のリズムですね。はい、これをね、みんなも一緒に歌ってっていうことで歌詞があるわけですね。はい、そう、大体知ってる方多いと思うんですけども、すごく分かりやすいんですよ、この曲、本当に。なんかきっかけがあったら、もうすぐ、あ、ここってやってるうちに分かりますか、何度も出てきますか。あ、やってみましょうね。大丈夫かな。はい、ちょっと待ってね、私、準備するものがある。Please, do I reason? I got a thought.
そちらにチラシが書かれておりますけども、はい、楽しくやっておりますので、どなたでもご参加できますからね。ギターのご苦労がある人はギターでも参加も、ね、パーカッションご苦労の人はパーカッションとか、もちろん歌も OK ですし、ぜひぜひ皆さん、どしどしご参加していただいて、文化の武道館1万人超えです。1万人が全員歌うんです。はい、それもやりたいなと思ってます。はい、ちょっと私お知らせ忘れてたよ。3月の29日に、先ほど、ファーストステージで歌いました、ロフトセッションズに、入っている「うちくず」っていう曲と「今日から」っていう曲、その要するにアウトテイクスが発売された、それを記念を、しまして、記念しまして、私ともう一人コヌカーメっていうね、伊藤健二さん、山下達郎さんが曲を歌っている高崎雅子さんと、紀ノ国屋バンドのボーカルの方ですね、彼女と2人でコラボライブをしようと計画しましてですね、ロフトセッションズなのでロフトでやろうということで、ロフトの、渋谷、ロフトヘブンっていう青山学院の近く、元戸川雅子さん青い部屋のあったところ、そこがロフトヘブンになってます。そこで3月29日にやります。はい、ドラムは宮崎さんです。はい、ベースが小川博さんといって、武田和夫クリエーションのベースの人です。はい、そして、ピアノが柿崎陽一郎さんといいまして、はい、東方神起の今プロデュースをやり、久保田俊信さんのずっとバルマスをやっておきました。はい、そして今日来てくれてる橋本涼君、虹色バレエ団にもずっと参加して、大人の番組まで、ね、参加してくれてる、橋本涼君と、そして紀ノ国屋バンドのパーカッションでもあったマック清水、マック、はい、というメンバーでやります。ボーカル2人です。はい、ちょっと面白いと思いますので、ぜひ来てください。そして私たちは5月のね、このメンバーは5月の3日に決まりました。3日、連休中だぜ。でもみんなが遠くに旅に行くとは考えられない。東京にいる人は来てください。またお知らせします。はい、今日は本当にどうもありがとうございます。はい、本当にね、今日のこの記念すべき私の60分間目の誕生日に本当にありがとうございます。ありがとうございます。最後の曲になります。これもみんなでわーっと、多分虹色の人はその辺で踊ってると思いますので、皆さんも恥ずかしがらずに、立って歌って踊ってよろしくお願いします。マンゴーマンゴへ。Yeah.
Thank you.
じゃあやりましょうか。ダメを押してる。うん。押してるみたいなんで。じゃあ。じゃあ、アンコール最後やらせていただきます。ありがとうございます。じゃあ、皆さんもこれまたご存知の曲で、モリエンドカフェ。Thank you.
先生が声かけてたってちょっと声聞こえなかったんで、そんなに聞こえなかったんで、こっちから見ると。